気象台によりますと、発達した雨雲が南下し、佐賀県地方は大雨の恐れはなくなりましたが、県内のところどころで終日雨がぱらつくところがあるということです。昨日の降り始めからの総雨量は、唐津で65ミリ、伊万里で 52.5 ミリなどとなっています。今後予想される雨量は、多いところで明日午前11時までの24時間でおよそ10ミリとなっていて、気象台はこの後、夜の初め頃にかけて、県内全域で強風、佐賀県北部で高波に注意するよう呼びかけています。また、明日にも梅雨入りの可能性があるということです。